あなたが知らない呪言の秘密だ。第5位、10分以上も息を止めて潜水できる能力を持つ生き物だ。第4位、たった1日で30キロ以上もの海藻を食べる大食漢なのだ。第3位、伝説の人魚のモデルとされ、船乗りたちが女性と間違えて目撃情報を残していたのだ。第2位、母親は赤ちゃんを胸びれで抱きしめ、1年半もの間母乳で育てる献身的な生き物だ。第1位、実は体の下に隠れた乳房があり、これが人魚伝説の起源となったのだ。実際に見たことがある人は少ないが、海の中で穏やかに暮らすジュゴンの生態は私たち人間以上に愛情深いものだ。あなたの感想をコメント欄で教えてください。ではまた次回の動画で。見逃したくない人はフォローをお願いするのだ。